またね、海外の方にね、向かいたいと思っております。今日のね、行き先なんですけども、ここね、羽田空港第3ターミナルからですね、マレーシア航空に乗りまして、一旦ですね、マレーシアのクアラルンプールに行きまして、クアラルンプールからですね、乗り継ぎをいたしまして、インドネシアのですね、ジャカルタの方に向かいたいと思っております。ということでね、また、フロンタにムチ打ちまして、深夜便で、ホーム鉄道でまた海外に向かいたいと思っております。で今日はね、金曜日なんですけども、明日土日で休みで、で月曜日平日で、まあ向こうでね、仕事しようかなと思ってます。で、一応ね、火曜日がね、また祝日なので、火曜日のね、また深夜便でね、戻ってくるような感じのね、今回は工程を組んでおります。ということでね、火曜日の昼過ぎの便かなに乗って、帰り帰りで買い方ちょっと違ってましてね、で帰りはですね、タイ航空に乗りまして、一旦ですね、タイのスワンナプームに入ってですね、スワンナプームからですね、また一路日本の方にね、戻ってくる予定となっております。で、着くのがね、水曜日の朝7時頃でございます。またそこから仕事なんで、ね、大変ですね。そして、到着いたしました。羽田空港、第3ターミナルでございます。混んでるね。飛び連っていうこともあるので、やっぱり、そのね、連休使って、1日休暇なんか使って、やっぱ海外とかね、行かれる方も多いんじゃないでしょうか。僕の、乗る飛行機がどれだ？マレーシア航空の深夜便なんて0時30分発で、今がですね、ちょうど8時半ぐらいなので、あと1時間ぐらいしないと無理かな、チェックイン。はい、今ちょうどね、4時間ぐらい前なんで、あとで、ね、1時間ぐらい待ってチェックインしたいと思います。ダージャルはもうカウンターオープンしてますからね、甘いと思いますけどね、こういう時にね、日系の飛行機はチェックインすぐできるんで羨ましいですね。おー、カンタスか。カンタスも定期便出すようになったんだ。なんかもうあれっすね、もう感覚としてはもう完全にもうなんか2019年頃の雰囲気に戻ってきたかなって感じですね。もうあんまり意識してないですもんね、海外行けないとかってね。まあもう普通に往来できるので、だんだんとね、やっぱね、こういうところに来るとね、元の生活に、ね、戻ってきたなって感じがしますね。いや、しかしすげえ混んでんな。エアフランスか、なるほどね、エールフランスね。あそこがフィンエアーと、もうなんかだんだんと飛行機会社が増えてきてるね。そういうことでね、あんな感じで並んでおりますので、また僕がね、今日乗るマレーシア航空のですね、マレーシア航空37便だったかな、 MH37 便なんですけども、おそらくね、今日もかなり混んでるんじゃないでしょうかというふうに思っております。で、機体はね、ここからアクアラルンプールまではエアバスの A350 ダッシュ900で行くので、それなりに快適な旅ができるんじゃなかろうかというふうにね、期待はしてるんですけども、多分ね、今日もね、ほぼね、満席状態なんじゃないかなと思います。で、今日はね、私はですね、また例によって例のごとくですね、いくら払ったんだっけな、8000ぐらい払いまして、またエクストラレッグシートなるものね、取りまして、ちょっとね、楽勝かと思っております。そういうことで、やることもございませんので、ちょっと荷物整理して、持ち込み荷物と預け入り荷物分けたいと思います。あ、もう席とかにも、なんかいつもだったら真ん中にね、ここは座らないでくださいって張り紙があったんですけど、もう完全にこれ見る限りだと解除されてますね。この席多分2人しか座れなかったんですけども、今はフルで座れる状態になってますね。したいんですけど、まだ早いんですが、前みたいに JAL のカウンターでやってたら、とやってしまいましょう。なんだよ、前もなそうだったんだよな。マレーシア航空のカウンター空いてなくても JAL のカウンターで1個だけ空いててやってくれて、それでできたので、
やれるのであればやってしまいましょう。マレーシア航空あったよ。後ろにあそこにね看板見えてると思うんですけども、マレーシア航空の看板見えてるでしょうか。もしね早く着きすぎたら JAL のここのカウンターで1個だけねカウンター空いてますんでチェックインできますので、もしね早く着きすぎて暇を持て余してるんであればこちらの方でチェックインできますので、一度ねお試ししてもいいんじゃないでしょうか。まあここ使うとな、あのビジネスレーン使えないからなんとなく特典1個使えなくて損した気分になるんですけど、まあそろそろいいかという感じでございますかね。はい、もう荷物持つのもめんどくさいのと、まあ、あとねマレーシア航空のカウンターも開いても結構混むと思いますので、もうねこちらでせっかく空いてるんでちょっとチェックインしてラウンジ行ってカレー食って少し落ち着きたいと思います。どうも、パスポート預かりいたします。はい、これもお願いします。はい、やっぱこのカウンターいいですよね。なんか早く来ても空いてるじゃないですか。あ、そうです。はい、ただいまですねチェックインの方完了してまいりました。で今回は結構聞かれましたね。インドネシアの、ね、入国用のアプリ入ってますかとか、あとワクチン接種証明書見せてくださいとか、結構一番うるさかったかもしれないな今までの中で。ほとんどねなんかそんなのも見られずに今までチェックインしてたんですけども、まだねインドネシアはね若干うるさいみたいですね。でビザに関しましてインドネシアはですね、あのビジタービザなるものはねやはり買わないといけないので、これ EVOA っていうのかな、エレクトリカル多分ビジットオンアライバルって違うな、ビザオンアライバルかを申請して、事前にねあのビザ買うこともできたんですけど、ちょっとねめんどくさかったんで、あの現地で買いたいと思います。で確かね US ドルで35ドルで日本円でもなんかいけるってのは聞いたことあるんですよね。それがね大体5000円ぐらいするらしいんですよ。そうするとねちょっとね高いんですよね、日本円の5000円だと。なので一応僕らあの US ドルまだ持ってるので、今日はね US ドルの35ドルで、ビザオンアライバルをね買いたいと思います。いやちょっとね早めに来た時にはねマレーシア航空 JAL のカウンター1個空いてるんで、これはねかなり使えますよね。団体さんやっぱ混むからな。今日はね団体さんとかも結構いらっしゃいそうなので、もうねとっとと出国したいと思います。出国の方いたしました。まあ、そんな時間かかんなかったかな、並び始めてから多分10分もかかってないで出国できたんじゃないかなと思います。で本日はですねワンワールドアライアンスということもありますので、 JAL のね桜ラウンジのインビテーションいただいておりますので、早速ねそちらの方に行って例のものを食べたいと思います。いやもうね何度もねおかげさまで来ておりますので、もうね迷うことはございませんね、ラウンジの場所で。そしてねいつもねここね混んでるよね、コーヒーショップね。今日どっち側だろう、100?112 だったな。そうか、そんなにやることはないか。で、今ここが114なんで、おそらくラウンジ出て、ちょっと歩けばね、112番搭乗口には着くんじゃないかなと思いますが、ここも混んでます。やっぱりラウンジって、ありがたいな本当にね。前回もこの、ね、6階のキャセのラウンジ行きましたが、今日はワンワールドの、ね、マレーシア航空なので一旦ね JAL の方に行きたいと思います。でもあんまりも混んでて落ち着かなかったらねラウンジ移動してもいいかなと思ってるんで、多分疲れると思うんで、なので、まあ、状況によってはね CX の方にもまたね行ければいいんじゃないかなと思います。おー、お願いします。はい、どうぞ。さてやってまいりましたこの JAL のラウンジですけども、すでにカレーの匂いがしてますな。
ANA だと結構サラダとかも全部自分で取らないといけないんですけど、あちらでこんな感じで全部用意してくれるので、もういいですね。今夜の22時30分過ぎなんですけど、22時30分過ぎくらいになるとすぐに、ね、深夜便でお客さんが増えてきたんですかね。さっきと比べて全然人が多いような気がします。